こんばんは、じゃない、こんにちは。こんにちは。ちょっと自然光。こんにちは。どうも、今日はね、もう。朝早くにお仕事が終わったので、ショールームしたいと思います。マロンくんがね、ちょっとうるさくなったら一回あっち出ちゃうかもしれないんですけど、その時はすぐ来るので待っててください。ねえねえ、まだ、ねえねえ、ダメだ、聞こえてない。こんにちは。元気ですか、皆さん。ゴールデンウィーク最終日ですね。今日暑いね。いや、今日撮影中に日傘もさしてもらってたし、虫もめっちゃいたし、日焼け止めも全身に塗ったし、でなんかめっちゃ夏を感じました。すごい夏を感じたの、今日一日で。遊びに来たよ、だって。ありがとう。最終日かどうか人には。確かに明日もお休みにしちゃえば日曜日まで休みですもんね。ほぼ初見です、だって。嬉しい。こんばんは。今日はバッチリメイクで、今日お仕事だったのでしっかりメイクしてます。なんか気になるね、カーテンが入る。兵庫県は暑いの？ここも暑いですよ。ここは神奈川県です。帰りの電車ね、過ごさなかった。もうね、しっかり起きるタイミングで、降りるタイミングで起きました。でもめっちゃこうやってなってたからね、なんかすごい視線感じて、周りから 多分こうやってなっちゃってたんだと思う。休憩中イヤホンないので無音です。無音らしいので 755見て急いできましたって。優しい、ありがとう。ほんと今日ね、これに今長袖のワンピース着てるんですけど、これにあれですよ、ヒートテックも着てますからね。さすがにね。え、レーザーマーガレット見てから気になってます、だって。そんな人いるの 嬉しすぎる、ありがとうございます。嬉しい。レーザーマーガレットね。いや、寒くない、暑い。帰り道歩いてたんですけど、てか本当に行きは車両で行ったんですけど、帰りはなんだいろいろ他の撮影とかもあってなくて、自分で帰ってきたんですけど、2時間ぐらいかかったのね、全部で。めっちゃ電車疲れた。どこのワンピースですか？これはね、イデムみたいな せいちゃんと一緒に展示会行った時に、かわいいって思って買いました。これかわいいよね、すごく。今日は半袖でもいいくらい暑いね。今日はもう半袖で過ごせそうだね 半袖で過ごせるよね。やった、あやみん配信や、こんにちは、だって嬉しい、喜んでくれるの。こんにちは。衣装みたいで素敵。そう、衣装じゃないんですけどね。めっちゃ可愛いよね、やっぱワンピース好き。やっぱワンピースってよくないですか？この前もね、あ、じゃあこの前買った一着をちょっと見せたいと思います。あー、ダメだ
今こっちになかったわ、ここになかった、ごめん。めっちゃ可愛いワンピース、ワンピース？そう買ったの、キャミワンピみたいな。17期生会ってないんですよ。なんかみんながさ、レッスン、多分新公演のレッスンとかでさ、レッスン場にいる時、私はさもう舞台真っ最中だったので、会ってないの。17期生に会いたいです。17期生のみんな絶対届かないみんなすっごいさ、ダンスもね踊れてるし、顔も可愛いし、びっくりしちゃいました。なんか今時の子ってすごいですね。もう顔が完成されてた。なんか普通メイクとかもめっちゃ上手だしさ、まあね、私は私らしく変わらず頑張っていきたいと思います。うん、襟の長さ違うの。そう、これアシメなの。めっちゃ可愛くない？キーちゃんの妹いたね、シュガーショーね。てかめっちゃ最初見てて、大声ダイヤモンドやってる時に、え、センターの子可愛いって。でもめっちゃみちゅちゃんに似てるって思ったんですよ、 STU の。みちちゃんに似てると思って、なんかあのハーフアップの感じとか可愛いって、ダンスも上手って思ってたんですよ。そしたらまさかのキアラさんの妹だったなんて。え、やっぱみちちゃんに似てるよね。今日マネージャーさんとかとも話してたね、似てるよねやっぱ。うん、目のキラキラ具合とかも似てる。17期負けないでくださいね。推しを変える気も増やす気もないから傍観してるんだって、優しい、ありがとう。正直区別つかないレベル似てるね。似てるよね。17期になんて呼ばれたいですか？え、なんでも。でもさ、私もさ、なんていうの、例えばさ、なんていうの、せいちゃんだったらさ、もうせいちゃんがあだ名だからさ、せいちゃんさんとかってさ、なんか変だからさ、すごい呼びやすいじゃないですか、ずんちゃんとかも。だけどさ、私はさ、あやみんだからさ、あやみってみんなが呼んでたらさ、あやみちゃんって呼んで呼ばれたいけどさ、あやみんちゃんってさ呼びづらいよねきっと。でも呼んでくれるなら何でも嬉しいです。私はね、ちゃんとかすごい嬉しいね。でもドラさんは、まほちゃんがあやみんって呼んでくれるぐらいで、みんなあやみんさんだから、なんかあやみんさんになりそう。だけど何でも嬉しいよ、呼んでくれるなら全部嬉しい。長友さんは嫌だな。ね、あやみんさんが多そう。オカリナはあやみさんって呼ぶわ。オカリナがあやみさんで、まほちゃんがあやみんって呼んでくれて、あやみんちゃんなんて呼ばれたらかわいい、あやなんちゃんみたいな。あやなんちゃん、あやなんさんもあやなんちゃんって呼んでってこの前言ってくれたんですけど、あやなんちゃん、あやなんさんになっちゃう。ランちゃんはあやみんさんかな。お疲れ様です、お疲れ様です。全員年下。チョウさん長いだから、あやみちゃんさんはちょっとこんにちは、こんにちは、あやみさん、こんにちは、こんにちは。研究生の衣装が16期の頃の白い衣装から変わってたよね。可愛かった。てかほんとみんな可愛い、ビジュアルって感じですよね。
エミも可愛い。本当そう言っててください、これからも。14歳ってさ、平成20年生まれって言ってましたよね。私が平成12年生まれなので、すごい。まともさん年々美人になってて嬉しい。嬉しいって思ってくれるのが嬉しい。ねえ、キャラさんの言うとびっくり。14歳ってレミタンとかヒューカちゃんとかよりも年下ってことだよね。すごいね。こんにちは、こんにちは。これからもあやみちゃんしか。やった。 HKT には10歳が入るらしい。10歳、赤ちゃん。10歳っていやん。あら、お洋服かわいい感じ、かわいい感じです、うん、遊びに来たよ、ありがとう。笑うと垂れ目になるの書いて。そう、垂れ目なの、うんうん、垂れ目ちゃんなんです。レミヒューが06ライン。じゃあ2個下。あー、中2個。レミタンたち今年高校生になったんだよね。ブラメの初期のエミも可愛かった。さ、やばいよね、めっちゃ前髪重めでさ、パッツンで。でもちょっと面影あるよね。昔の写真見せると面影あるって言われる。全然違うけど、17期顔面強く多かったよね。多かった。ビジュアルで撮ってるみたいな感じだったよね。やっぱ乃木坂の5期生さんがさ、めちゃめちゃ可愛いじゃないですか。私の推しは菅原さつきちゃん、めっちゃ可愛いってさ話題だし、 TikTok とかでも超流れてくるの。まあ自分が見てるからっていうのもあるかもしれないけど、5期生さんがマジめっちゃ流れてくるのね。なんかそんな感じで17期もね、話題になったらいいね。応援してます。ビッグになってね、ありがとう。ビッグになりますね、それまで応援しててください。コミさんとの TikTok 楽しみにします。あ、そう、なんかあの音源が使えなくなってるって思ったんですけど、今日検索してみたら使えたので載せます。推しかぶり、さつきちゃん私も好き。いやー、かわいいよね。かわいいって思ったの。いや、マジみんなかわいい。ほんとかわいい。あ、いおきちゃんって今回よね。初期の写真見たらチークがめっちゃ主張してたね。そう、もうね、チーク、チークこんな顔してたの、ほんとに。こんな感じじゃなかった、チークがもうまん丸でんーみたいな。アンパンマンみたいな顔してた。肌白いの羨ましいです。え、嬉しい。今日メイクさんにも言われた、肌白いねって。本当？レディー浴衣姿さん、また載せるね、浴衣姿。えみちゃん、たくさん17期生を引っ張っていってあげてください。うん、仲良くなりたいな、みんなと。こんにちは、こんにちは。ドボンのエミのスタンプゲットしましたって。嬉しい。ニコニコーってやつでしょ。今度初期メイクしてみてください。覚えてないな、チークしかできない。美味しそうにガム食べてる。マロンがゆりさんとはチームホーになってから会ってる。会いましてるよ。会ってますよ。なんならさっき会いました。久しぶりに会った。17期の母、誰だろうね。
13期さんの誰かになるのかな。もってことは茂木さんかやなんさんかさほさん誰か。めっちゃ13期さんにお母さんって多いイメージだからさ、ドラ2の母とか16期の母とかドラ3の母みたいな。新しいスタンプ出たの、わーいがさっき追加されたのゲットして、え待って、私わーいなんてやったっけ覚えてない、何そのなんかわーいやばいわーいってさニコニコって変わんないしさ、私ってわかんないしさ、センスなさすぎじゃない。え、わーいなんて作ってないんだけど絶対作ってない、私じゃない本当私じゃない。初見です、なんな、なんなちゃんありがとう。わーいは誰か分かんない、それな、ね、適当かってわーいやばい絶対私じゃないよ分かんない、覚えてない。またねまたね。17期もドボン参戦してくるのかな、そのなのかな。そんなことないよ、あやみは可愛いよ、わーいわーいって適当だね、適当に聞かない、わーいって。こんにちは、ちょっと遅れました、全然ありがとう。まろかちゃんみたいに訂正しても、まろかちゃん訂正したの。オリコンニュースに17期生村山優里のご送信、ご配信が。そうなの。いやなんかね、あの今日はつかちゃんとミッサが今日から復活したらしいんですけど、私の多分復帰の復活の時の文章がそのまま使われたらしくて、今後とも長友あやみの応援をよろしくお願いしますって書いてあったんだって。まあもう今は治ってるらしいけど長友、うん、その通りなんですけどねわーいじわじわ来てるね、わーいやばいよね、もっと考えて私が作っただとしたら考えて、もっと。ごめんめっちゃ押されてるやん、それな人の復活のブログに今後とも長友やめる押され急な押されわーいそれこそ前ね、わーいやばい本当に恥ずかしすぎるんだけど、絶対思ってるよね。ツイッターに流れてきてさ、なんか流れてくるじゃないですか、新しいスタンプが追加されましたみたいな。うん、何かな何かなみたいな見てさ、長友恵美わーいってさ、まあ、絶対思うよね、他の人はもっと考えろって、適当すぎでしょわーいにしてないよ絶対。じゃあ何にしたんだって言われたらそれも分かんないんですけど、何がいいかな、なんだろうね、ビタミン睡眠あやみ使いどころゼロのスタンプ、え何何だろう、みんアモーレ、アモーレ使うか何だろうね、ゴールとかいや違うな、いやこういうのお前本当にセンスないんですよね。なんだろうね、まあ何でもいいか、ニコニコーとわーいってしといてください。そうサッカー、あやみんみんかなぶんぶんにあり、明日
日ワクチン3回目打つからにパワーあげて。ドボンチャンスでバーイは煽りでしかない。いいじゃん。ニコニコもなかなかなきゃね。私が一番好きなのは横山さんのほなねってやつ。上がるときにほなねって押して上がるの。ドボンのアンケート書いたのだいぶ前ってみんな言うからメンバーに聞いても覚えてないって返答が多いの。あ、やっぱ、うん、ほんとだいぶ前、記憶にない、コロナになる前だと思う。全然えへへってやったえへへもいいね。えへへヤバタニエン七瀬さん、七瀬さんだよね。なんで七瀬さんってヤバタニエンなんだろう。一冊クロスパワーで恩返されたら笑う。いいね、そういうのあるの。こんにちは、こんにちは。煽りキャラやだ。そうそう、ドボンがどういうゲームか分からん状態。そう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 、だからみんなさ、ドボンに関係ないことなのか。いや、でも必殺クロスパワーってさ、ドボンって知らなくてさ、スタンプ作りますって言ってさ、必殺クロスパワー書いてたらなかなかじゃない。なんかゲームでスタンプがあるので、スタンプなんかコメント2個考えてくれますかで、必殺クロスパワーはやばいでしょ。クロースとかだったらわかるけど何も知らない状態で必殺クロスパワーかけないでしょ。あ、番組でか。こんにちは、こんにちは、初見です、ありがとう先生軍。よくできた妹です、おりんちゃんです。あ、ゲームだから必殺技ね。トランプのドボンを知ってたのかも。ああ、ドボンっていうのがあるんだ、もともとトランプで。こんにちは、こんにちは、舞台お疲れ様でした、ありがとうございます。ナミが今陽キャ設定してたよ配信。え、そうなの、何の話のあれで。いや、確かにどちらかといったらそうだったかも。陽キャではないけど、陽キャって何を陽キャで何をでそうやって言うのか分かんないけど、でもみんなと仲良かったよ。こんにちは、こんにちは。コミさんは勝手にコミジュしようが追加されたらしい。え、そうなんだ。確かに、ドボンでコミジュしようって面白いよね。やっぱみんなで知らない状態で書いてるよね絶対。おやすみーもんとかもさ、ドボンのトランプのゲームのスタンプってしてたらさ、おやすみーもんってなかなか書かなそうじゃない。みなみの陰キャ説が流れてから、あ、なるほどね。 SNS に自撮りを上げていたら陽キャで、だその時代はないんじゃない。まずソロの写真を撮るってこともないし、北斗先生のコーヒー飲んだよ、飲んだ飲んだ飲んだけど撮ってある。みんな元気かな。長友さんが森保さんに見えてきた。嬉しい、言われますたまに。舞台ロスは収まりましたか。まあ少しずつで、他のこっちのお仕事が再開してなかったら、何もやってなかったらあーってなったかもしれないけど、もう終わってすぐにこっちのお仕事がいろいろ入ってたから、そっちのをやったりしてたから、そう、
エミンはいつ見ても美しすぎるよね、幸せにしたいから俺の嫁さんになってくれませんか。一旦相談してきていいですかパパに。そう公演覚えなきゃなの。落ち着いたらすぐ公演覚えて。でもなんとなくなんか振り踊れる気がするんだよね、わかんないけど。オンデマでめっちゃ見てるから。初見です、初見です。ありがとう、なんて読むんだろう、ありがとうございます。頑張れしんちゃん、ありがとう。エイの写真集出たら3冊か。早くエミンが出る方向へ見に行きたいね。私もさ昨日さ17期生の見ててさ、あーもう早くみんなに会いたいって思ってツイートしました。ひな社もお借りして、ひな社とファンの方の写真をお借りしてツイートしたのでぜひ見てみてね。あ、再販も今やってるのでみんなぜひ。今月末のは今回が最後なので。エミは海派山派、どっちでも、あの無料ギフトでできる範囲のところで大丈夫ですよ。んー、どっちかって言ったら、え、お家もありましたよね。17期見た感想はどう？かわいいって。追加購入しました。ありがとう。あれかな、あくお話し会ありがとう。そう、5月の28、今月末のは今回が最後の申し込みなのでお待ちしてます。最近あゆみの活躍見るのはなんか嬉しい、嬉しい。でもさ、まだまだなので頑張りますね。あーちゃんがサムネイル公演の実況配信で途中経過とアンコール後のヒールが高くて踊りづらいって言ってて、あ、そうなんだ。アンコール後のさヒールさ、なんだっけ、翼はいらないでさ、なんかベンチの上にさミユさんとメグさんかなが乗っててさ、へーって思った。ヒールだから余計大変だね。お話し会申し込むか3ヶ月ぐらい悩んでません。悩んだら理由はなんだ、教えてくれ。なんだ、肌ツルツル、ここにねニキビがいるんですよ。でももう治りかけてきたの。こいつは手ごこいつとか言っちゃった、こやつは変わんない、手ごわいニキビだぞと思ったけど意外と治りかけてきてる。今日吉田あかりさんのねメイクを、メイク動画を見てから、それになんか同じメイク道具ではないけど似たような感じでメイクしたらうまくいった気がするの、わかんないけど。あやみん可愛すぎて緊張しちゃいます。じゃあ他のメンバーのには参加してるけどあやみんのにはみたいな感じ。緊張しなくていいのに。女の子何歳？ねえ、バランス崩しちゃってたよね。そうか、本に映ったの忘れてた。 K のイメージがまだある。こっちほうです、今ほうですってやろうとしてた。ほうです。とにかく靴が踊りづらくて元気系のパフォーマンスの敵ってギョンちゃんが言ってて、マジダメかな。一人だけレッスンシューズやったら ABC マートのさレッスン、 ABC マートの靴使っとけばいいみたいなとこない？ダメ、それでも。今から運転しなきゃならんから声だけ聞いてな、気をつけてね、いってらっしゃいね。あやみちゃんの話し会間違いですよ。間違いないですよかな。間違いですよ。間違いないですよの間違いですよね。たくさん話してくれるし聞いてくれるので、ぜひ。そう、間違いないんですよ、長友あやみちゃんってこの話し会。
そう、ニューバランスだ、それが出てこなかった。長友さん、女子のファンも遅い、うん、女の子もめっちゃ来てくれる。ほうは裏向きが正しいらしい。こっちってこと？え、初めて知った、何それ、教えてください。教えて、ありがとう。え、知らなかった、そうなの。本当にゆいりさんこんなことやってるの見たことない、こうやってやってるイメージだけど。確かにこうと言われれば、うーん、じゃあこうしとく、わかんないから。はあ。5月28日何枚申し込もうか悩み中。うん。無理ない程度でね。待ってるよ。ゆうちゃんともぎさんとは初めましてしました。あ、そうなの？あやみんだけなぜか緊張します。なんで？私一番、ゆいりさん、もぎさん、私だと私が一番緊張しなさそうな気がするんだけど。年下らしい。じゃ今話してたらいいんじゃない、ほらね。今日は何してたの、なんで好きになってくれたの、何でしてくれたの、こんな感じ、初めましての人と。間違いないの、間違いです、マジで知ってる知ってる、ありがとう。あやみちゃんと話すのは緊張しなくなりました、嬉しい。まこちゃんも K と4やってたから順番違うけど、やみん4になって嬉しかった、や嬉しい、ありがとう。まこさんは K4 4K4K、 んそうだよね。なんだかんだ今回のシングルも16期全員勝てる、ありがとうございます。16期推しね、嬉しいですよ。ミッサーと同じチームや、そう。ヤミンファン覚えるの早いよね、久しぶりになってしまっても覚えてくれてる、もちろん何回1回来て2回目久しぶりに来てとかで、なんかさ、この前だいぶ前さ、なんか久しぶり、あ、初めましてってヤミンに言われて悲しかったみたいなのを見つけたんですけど、いや待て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 、2回2度目ましてで4ヶ月4、5ヶ月ぶりで許してくれよーと思っちゃった。彼女感強かったよ、やば、笑う心の声やば。めぐさん情報、あ、これジェシーのガチャガチャあるよ、向こうにあるよ。オンラインはいまだに緊張しますわね。どっちかだよね、直接よりオンラインの方が緊張するっていう人も確かにいます。エアミはフレンドリーな感じがいい、そう、私なんかに緊張しないでください、そんなすごい人では何でもないので。こんな目で見つめてくる、クラノーなるなるちーほー、なるたおチャンネルで見ました。ハニハモからです、だって嬉しい、ありがとう。ハマスターハルフェスで一目惚れしました、やん。さっきまで仕事してました、お疲れ様です。お腹鳴った、食べたのにお弁当。ゆうちゃん推しの DD でもいいんですか。うん、ゆりさんのこと好きでって、好きって言って来てくれる方も多いです。多いって、うん、いっぱいいます。ナミンちゃんとズッキーのメール遡ってみたけど裏方ポーズなかった。じゃあこっちで。まあどっちでもいいんですよ。さすがに K をこうはやんないけど、さすがにこれはいないよね。裏 K は。今月はお仕事で参加できないけど、6月初めてあやみんちゃんとお話できるの楽しみにしてます、だって、嬉しい。
頑張ってね、それまでお仕事大変、お仕事応援してるよ。美人だと緊張するんですびっくりびっくり。いやいや、でもさ、ずっとさ画面越し合っててさ、いざさ近くで初めましてするってなったらさ、大丈夫かなあれ、なんか画面こんな顔なんだっけとか思えないかな大丈夫、緊張するよね。そうだよね、アイドルと話したりするのは緊張する。そうだよね、私だってだったらそうだもん夏は暑くて最悪やね。私夏好き、嫌い。よし、仕事、どっか行っちゃった。その緊張すらなんか楽しいけどね。うん、ありがとう。寒いのがマジで無理なの。夏派です。私も夏派。なんかさ、なんか街の中が良くないですか、夏で。なんかキラキラーってしてる感じ。なんていうの、電車とかで暑いのは苦手だけど、水着が見たいすごいいいですね、そのストレートな気持ちをこう前に伝える感じお話し会の一ついいのはグッズを直接見せれる。確かにね、みんないつもグッズ後ろに見せてくれたり、ありがとね。知り合いにも背中押されたので申し込みます。初めましてさせてください。いやー、ありがとう、待ってるよ。これからたくさん仲良くなれたらいいね。ありがとう。お眠、私も寝ちゃいそう。今日早起きだったの。でも明日はね、そんな早起きじゃないはずなんだよね。そう、TikTok にお話し会練習、お話し会ね。 TikTok さ、なんか TikTok 人口減りました。なんか一気に再生数がさガクンって落ちたんだけど、それは久しぶりの投稿だからかな。フォロワーさんが減ったとかじゃないんだけど、シンプルに見てる人が減ったのかな。まあでも TikTok はまあこう気ままにやってる感じなので全然いいんですけど、 Twitter とかね、ツイッターかな、やっぱ一番はツイッターを。とにかくまあ私、そう、あの面白いツイートするツイッターの人みたいな感じではないのであれなんですけど、十七期の水島美優ちゃんちょっとだけハリマっぽく見えるのは僕だけ。あー、わかんなくもない、確かにね。ハリマがお姉さんになったら髪伸ばしてあんな感じになりそう。うん、わからなくもない。ゴールデンウィークたくさん勉強してます。エイミンが AKB の活動を頑張ってるところを見て自分も頑張ろうって思って、えー嬉しい、ありがとう。私も早くね、選抜に入ってみんなに嬉しい報告をしないといけないなって思いますツイッターの人、そうそう、美人だな、いつまでも見てられます
今日暑いって感じた。うん、暑いよ今日。映画見たいな。この前はね、一昨日は映画館で映画見たんだけど、水島さん同郷ってことで名前覚えました。え、そうなの？北海道出身？北海道だよね。香里ちゃんに似てる17期生いた。嘘、どの子？思わなかったな。あー可愛いだって嬉しい、ありがとう。そうそう、今村美月さんに似てるって話さっきしたの。木原さんの妹ちゃん、北海道の子2人いたよね。花粉症終わったので窓を開けられる。あ、花粉症だったんだ。俺はサンステナブの MV 撮影してた旭川出身です。こんにちは、こんにちは。めまいがします、大丈夫？あゆみの可愛さに酔ったうまいこと言いますね。酔いのメール、ショールームやってた子入ったんだよね、知らんかったね。ショールームとかなんかで活動してたって子いるみたいですよね、何人か。ラジエーションハウス見に行きたい。本田翼さん見たい。本田翼さんってなんであんな可愛いの？マジで可愛いよね。やっぱ女優さんって可愛いなって一生思います。コロナから復帰配信以来久しぶり。おー、ありがとう。千秋楽よかったです。舞台かな、ありがとう。山崎そらちゃんが初期の香里ちゃんみたい。ハーフツインの子かわいい、ありがとう。美人すぎて直視できない。ヘヘヘの破壊力やばい。見た。目標は女優さん。うーん、なんとこ。目標は選抜です。繰り返しになりますが、やみも可愛いです。ありがとう。あ、クレヨンしんちゃんの映画も良かった。感動した。気になる。あの忍者のやつだよね、今やってるの。武藤姉妹と佐藤姉妹のやつ思った、私も。あやみしか選抜に向かって頑張ろう。うん、みんなよろしくね、応援。より一層キャー、お昼からあやみの顔見れてハッピー、今日も可愛いねだって。ありがとう、お仕事。今日はしっかりメイクしてるので背中かゆい。こんにちは、こんにちは。エミは顔面国宝よ。みんながそう思ってくれるなら。明日流星群流れるとさ、そうなの？何お願いしよう。そうやって一個一個のお願いしていいのかな。流星群っていっぱい流れるってことでしょ。10個ぐらい考えておかないとじゃん。選抜だけが目標だと辛くならないですか？先輩で実力も人気もあるのに選抜の方います。辛くならない。私は分かんない。確かにそうやって実力も人気もな、全部もう揃ってたらなんでと思ったりして、
辛くなっちゃうかもしれないけど、私はなんかそう目標があった方が頑張れる、まあ、何もかも全部がお仕事いただいて、お仕事全部が選抜のために頑張ろう、選抜のために失敗しちゃいけないとか、選抜のためにこのお仕事成功させなきゃとかそういう感じではないので、加藤姉妹おもろい、それもう一回レナッチさんに戻ってきてもらわないとね。弟は加入しません。流星群ってそういうシステムなの？やったんで知らない。ねえ、なるさんの妹もいるみたいなね。私むしろキアラさんの妹がいるみたいな話は知らなかった。選抜に実力がないメンバーいない、間違いない。てか実力がないメンバーとか頑張ってないメンバーなんていないですよ。だってもう頑張る必要がないなら AKB はね辞めると思うし、わかんないけど、ね、またね AKB が好きっていうメンバーが10人11人も増えたわけだから、そういえばカナヘビって何、あ、そう、私がさツイッターじゃない755にカナヘビ見たって書いたら、みんなカナヘビとはみたいな感じだったんですけど、なんかこんくらいのね、もうね小学生の時よく捕まえてた、そうこうやってでクラスで飼ったりしてた。カナヘビっていうのはトカゲの赤ちゃんみたいな。でも私が今日ね見たカナヘビね、太ってたの、お腹の部分が。だからなんか木とか飲み込んじゃったのかな、お腹の部分がプクってなってたの。絶対なんか飲み込んじゃったはず、飲み込んじゃったと思うんだよね。マロンはオスです。みんな頑張ってるのよね。ほら、うん、そうよ。頑張るのも大事だけど楽しむのも大事、うん、もう楽しめなくなったら終わりだと思う。私もそれは思う。楽しいからね。だしなんかなんて言うんだろう、やっぱ金蛇っていいよね。そうそう、クラスで飼うんだよ、カナヘビ。カナヘビ亡くなってさ泣いちゃったことある、小学校の時で、みんなでそう校庭に、今日の昼休みはじゃあみんなで行きましょうって言って、こうやってなんかティッシュかなんかにこうやって来る、あ、悲しくなってきて考えた、ティッシュかなんかに来るんでみんなで行って、そう、違う、カナヘビっていうの本当そう、私もみんなが言ったからさ、あーと思って調べて、カナヘビって調べて出てきた写真がやっぱそうだった。エイミンが一番楽しいことって何？活動で？活動でだったらステージに立って踊ってる、歌って踊ってる時かな。選抜に入りたいって言って、入りたいっていうか選抜に入りたい、選抜が目標って思うのは、だから選抜って称号っていうの、なんかそれが欲しいとかじゃなくて、やっぱ今回だったらさ MV があって、曲
曲がもらえて歌番組に出れて、なんだろうな、最近聞いたっていうあのああいう番組にもやっぱ選抜がメインで出てみたいな、やっぱ活動の幅が広がるし、この前だったらコンサートでやっぱ選ね、曲披露があるからやっぱ選抜が出たりとか、そう、そういう面でやっぱ AKB の先頭に立つことが多いから、私は AKB が好きで AKB に入ったから、なんていうの、やっぱね、活動の幅を増やすためにみたいな。ステージの本当に楽しそうで見て嬉しくなるそう、楽しくて好きなの。次のシングルは17期の5センターに抜擢されそう。でも全然あり得ると思う、分かんないけど。でもダンスナンバーだったらどうなるか分かんないね。ダンスナンバーなのかな、また次も。長友恵美がいた足跡残した、うん、そうそう、人の目に触れる機会が多くなるか、そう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 、でもやっぱこうやって今選抜じゃなくてもさ、いろんなお仕事に選んでくれたもらえたりとか呼んでもらえたりとかするのはすごい嬉しいなって思います。エミが歌番組出たらテレビ画面が全力で追いかけます。いや、やっぱさ、それも大きい。やっぱさ、だっていつもさ、みんなでさ AKB を盛り上げようとさ、テレビ見てくださいって言うじゃないですか。もちろんそれは嫌とか全くないんですけど、やっぱその中に推しメンがいたら絶対嬉しくないですか。だって私ですらさ、まなかちゃん映ったとか、ナミ映ったとか、ズキズッキはさ、いつもそう、いつもっていうか、そう、選抜で何回かいるからだけど、このまま「まなかちゃんだ」とか「なーみんだ」とかさ、なんかそれを自分が出てる時にファンの方がそうやってテレビの前でしてるのとか想像したら、もう頑張ろうって思う。あん時みたいに、あん時はちょっとね、グループ全体だったからあんましっかり映れなかったんですけど、次世代選抜、カウントダウン TV の次世代選抜の時とかも、みんなが写真撮ってさ、メンションしてくれたりとか送ってくれたりとか。あと1回出たのは何だっけ、あの時なんか船の豪華客船でやった時とかも、みんながメンションしてくれたりとか写真撮ってくれたりとか、それって絶対ファンの方嬉しいと思うんですよ。応援してるファンの方はその時間って、16期ベース17期のネモンスターカリス、確かにそれだったら。でもドラさんってなりそうだけど、わかんない、どうなんだろうね。やりたいね。推しメン同士が絡んでるのが嬉しいとかって言うと DD バレるから黙っておきますね全然いいですよ、もう言っちゃってるし レーザーマーガレット見に行きました。次の舞台が楽しみです。 ありがとう。エピソード1、0だったから今回1もあるのかなって思うと楽しみですねって私が言うのもあれですけどティリアー、急なハート、以前のフレッシュ選抜のやつ録画したのを何十回見てます、私もたまに見る。携帯にさ、カメリハみたいなやつの映像が残ってるんですけど、本番のも残ってるかな確か。めっちゃ見る、嬉しかったな。なんか劇場のテレビでも普
スタッフさんたちが見てくれたみたいで、あやみん写ったみたいな感じでしてたんだよっていうのを聞いた時に、あ嬉しいなって思いました。めっちゃ暑かったの覚えてる。本当に暑くて、でも何回も撮ったんですよ。もうメイクとか本当崩れてて、崩れて、そう。何時までやる？1時間でやっていいかな。覚醒したグリムの力でリリアが復活するって勝手に予想してる。そんなことあるの？ちら。こんばんは、こんにちは。先週楽恋の余韻が残っているうちにファンレター書いたよ。ありがとう。読むの楽しみにしてるね。そうそう、暑かった。そしたらもう3時56分で、あら早い、あっという間。スクショタイムしときます。なんだろう、なんかやってほしいポーズある？マロンはね、今寝ちゃってるの、そこで。シーンってこう、こうか。かわいいなぁ、ね、ありがとう。2000人ありがとう。なんかさ、カウントの仕方変わったんだよね、ショールームって。人のカウントの。でも今までも累計だったよね。何がどう変わったのかよくわかんないけど、今まで累計だったよ。でも今も累計でしょ。だってさ、減ってないってことはさ、絶対現段階の視聴者数ではないじゃん。入り直してもカウントされなくなった。は、今まではそれカウントされてたんだ、逆に。なるほどね。うん。夏が来て嬉しい。嬉しいの笑顔です。じゃあ何の笑顔か当ててください。じゃあさっきのは、さっきの基準ね、さっきのは夏が来て嬉しいの笑顔です。じゃあ次これは何の笑顔でしょう。アイス食べれて嬉しいの笑顔でした。じゃあ次、これ何の笑顔だと思う？これわかるんじゃない？ね、バカみたい。人画面に見る自分、画面に映る自分みたい。あ、ゆいりさんの笑顔、惜しい。そっち系、そっち系。お小遣い
もらえたじゃない。正解はもうみんな分かってよ、この顔いっぱい見てるはずだよ。ステージからみんなのこと見つけ、あ、正解、ファン発見って正解。そう、ファンの方見つけた時の、ファンの方見つけた時っていうか、まあ、うちわとかファンの方見つけた時の笑顔でした。じゃあ次はなんだろう、次はなんだろう、お話し会参加したいけどややこしそうでなかなかできてない。確かにややこしいかも。でもお話し会の、お話し会の使い方みたいななんか YouTube に上がってるので、もしよかったらそれ見てみて。はじめまして、はじめまして、昔うちわで海っていう字を見つけても該当者多数、そう、あやみってどっちもなの。あやは前田ちゃんがいたの、前田彩香ちゃんのあや。で最悪、最悪よ、最悪な顔で止まったねえ、あ、4時2分、あ、大丈夫、この後ないから別に何も。最悪な顔で止まった。そう、あやはでも今ゆいりさんもあやなの。でもやっぱ思ったけどさ、あやみが見やすい気がする、漢字の2文字って。あやみでもどっちも大変だからね、彩るものにも。今も固まってる、今は平気じゃない。劇場版買わなくてはいけないの、うん、そこは握手会と一緒だと作ったうちわがひらがなだった。あ、ひらがなでも全然どちらも嬉しいです。どっちが見やすいって考えたらみたいな、まあ何でも嬉しいです何でも嬉しいよ。スクショできたかな。ピース。あ、タクシーの番組あるからそれやろうかな。タクシー運転手さん、どちらまで、うん、この中で好きになったか、握手会にも行ったことが、あ、なるほどね、この中で AKB 好きになってくれたの。え、お話し会、オンラインお話し会申し込み方とか調べたら、久保里音さんと大森真帆ちゃんがやってる動画があるので、もしよかったら見てみてね。こんな感じかな、みんなスクショできた？できましたか。今日外出た、出たよ。今日は午前中でお仕事が終わりました。明日はね、絶対にスタバ飲むって決めたの。移動がすごい長いので、明日は遠くまで行くので、そう、バナナ、バナナ飲むって決めたの、絶対に飲むの。よし、ではランキング読んでいくよ。13位タダノリジョニーさん、12位クマモンさん、11位ヨシコちゃん、10位カナリアさん、9位ワタルさん、8位アルニストさん、7位ライシさん、6位 HK さん、5位タカノシゴシンさん、4位ペンギンヒップさん、3位パタパタタカヒロさん、2位エノモンちゃん、1位ケンさんです。ありがとうございます。お話し会の登録案外簡単だった。だそうですよ。
終わったら何しよう、すっ映画見に行くか悩んだんですよ。またかって感じなんですけど、でもすっごい荷物が重たくって一回帰ってきたいなと思って帰ってきて、あやみんの振り返ね、いつなんだろう。もうさすがに3回目4回目はマネージャーさんに聞けなくってしつこいなって思って、マロのお散歩もさっき行こうと思ったんだけど地面触ったら暑くて、しかも外もめっちゃ暑くて、これは夕方だなと思って。そうサウナ昨日の朝行ったの。サウナね、うん、眠たいよ。とりあえず早起き成功してよかった。地球上で一番可愛いあゆみちゃん、はい、早起きだったのに配信ありがとう。こちらこそ見てくれてありがとう、みんなお休みの日に。インスタライブで明日はねちょっと遅起きだよ。あ、鼻水出てきたからちょっとそろそろ鼻かむわ。みんな見てくれてありがとう。今日撮ったスクショとかはハッシュタグでつけてな、あツイートしてください。あれめっちゃ面白い話があるんですけど、まあいいや、あ今話すか、撮っとくか悩むな。ハンドル上げる、また話すわ。めっちゃおもろかった。鼻水出てきちゃって笑った勢いで。待って面白くないかもやっぱ。メールではねちょっと書けない。じゃあ今話すわ。なんか今日衣装がなんか短パンみたいな、ジーンズの短パンみたいな。でもさ絶対これささよならって私が言ってから抜けてさいなくなっちゃった人いるよね。私のこの面白い話聞いてもらえないじゃん。ハードル上げていくスタイル。まあまた話すとして話すわね。今日ね私が短パンのジーンズのジーンパンの短パンだったんですよ。でね私今日ね衣装じゃなくて私服でこのベルトつけてて、でジーパンに、まあ、服着替え終わった後に短パンでちょっと緩いかなぐらいだったんですけど、別にそんなにあれはなくて、私が着替え終わって靴履いてる時に多分衣装でこの、あ衣装でじゃない、自分の私服がねまずワンピースかけてるじゃないですか。でこのベルトをねそこのね自分のワンピースのハンガーにかけ忘れちゃったんですよ。で多分下にポンって私が置いちゃってて、でまあ他にも衣装がいっぱいあるんですよ。で私が飛行機じゃない、もう飛行機ってごめんと見ちゃった。で私があの短パン履いて履き終わって靴履いてたんですよ。でそしたら衣装さんがこのベルトを持ってきて、ベルトもありますけど大丈夫ですか、こんなベルトもありますけどつけますかみたいな、緩くないですかって聞かれて、私の私服だけどなって思って、ね、気まずくなっちゃって、どっちって思って、でも完全に私の私服なのこれ。そう衣装さんがこれ持ってきて、 AKB の衣装さんじゃないんだけど、そうあの衣装さんこれ持ってきて、こんなベルトとかもありますけどつけますかって言ってきて、って思って、いやジーパンにつけれるのよ、なんか短パンだったから、つけますかって言われて、いや全然今のままで大丈夫ですって言って、それでなんで言おうと思って、でも言うしかないと思って、あれそれ私の私服の騎士、私の私服のベルトな気がするんですけどって言ったら、すいませんって衣装だと思っちゃいましたって言って、めっちゃ気まずい雰囲気が流れて、で最後私が私服に着替える時も、すいませんあの衣装だと思っちゃってって謝られて、全然大丈夫ですよって言ってっていう、面白くないですかめっちゃ。衣装さんはさ、はあなんかすごいいい提案だって思ってさ、そう多分いい提案だって思ってか、こんなベルトもありますけどつけますかって聞かれて、めっちゃ面白かった本当に。
そう、本当おもろい、面白かったです。そう、しかも笹山さん、なんかあ、ベルト大丈夫ですかとかじゃなくて、こんな感じのベルトもありますけどって思い出しちゃうでしょ。こんな感じのベルトもありますけど、つけますか。あ、めっちゃ面白かった。いや、私の私服やって思ったけど、なんか言えなくて、あ、大丈夫ですって言って、それ私の私服、笑っちゃった本当に。私の私服のフィルトじゃないですかねって。で、しらっとさ、その時にさ、そうやって言わずにさ、つけてたらさ、なんか衣装盗んだ人みたいになっちゃうじゃん最後。そう、最後の最後でさ、でもこれ多分私、そう、衣装で使い終わった後にさ、私の私服のベルトだと思うんですけどって言ったらさ、いや、な、衣装で気に入ったからさ、衣装でつけて気に入ったからそのまま持ち帰ろうとしてるやつみたいじゃん。なんか気まぜっとでしたね。いやいや、ベルトに名前書けんやろ。あ、面白すぎた、ほんと面白かった。しかも石尾さんめっちゃ可愛かった、その言ってる時がすごいなんか可愛かったです。持ってきましたベルトみたいな感じで、こんな感じのベルトもありますけど。あ、面白かった。そう、そう。私服と衣装ってそんなごちゃごちゃになるようになって、うん、なんかね、衣装はブワーってかかってたんだけど、こういう靴下とか、なんだろう、中に着るインナーとか、多分こういう小物系はなんか大きなさ、イケアのバッグみたいなの、わかります？あのシャカシャカのバッグみたいなのにまとめて入ってたのよ。で、私がそのバッグの近くにこのベルトを置いちゃってたから、うーん、面白かった。全然何とも思ってないんですけど、そう、間違えちゃいますよね。確かにあんなさ、小物衣装がいっぱいあってさ、小物もいっぱいあったらさ、ね、あ、このベルトが可愛かったってことですね。確かにこれ可愛いし、うん、本当面白かった。持ってきましたベルトみたいな感じで来るかな。もう、でも確かに先にその時言わずにさ、あ、じゃあつけてもいいですかってつけてさ、終わってからさ、これ多分私のなんですけどって思ったら、そのベルト欲しくなってきた。開ける、これ可愛いんだよ、ここで調整できるんだよ。こうやってつけてますいつも。愛着湧いてきちゃったこのベルトに。あー、面白い。じゃあ終わるねみんな。あれ、愛称さんもどや顔でしたか。どこのベルトなんだろう。でもいつもねこれにつけてるんだけど、これと一緒に買ったわけではないから、そう、これベルトはつけた方がね絶対可愛いのよ、このワンピース。メルカリで出品してだって、出品するね。じゃあこの話付きじゃないと、でも高い値段で売れなそう。この話もつけておく。エピつき、エピつき出品。あ、ほんと面白かった。争奪戦じゃん、もうここにいると絶対みんな買うでしょ。だって争奪戦になるよ。私もどんどん値段上げていっちゃうかも、調子乗って。オークションってそんな感じだよね。うーん、面白い。欲しくないでしょ、強がってんじゃないの。
った高校生ですかだって。もう年齢で言ったら大学4年ん3年私って今大学4年生のぐらいかな。今年で22になります。お昼はね幕の内弁当を食べたよ。4年生世代ですね。アニメはドラえもんが好きです。じゃあ終わりますか。みんな見てくれてありがとう。楽しかったよ。またね。またやるから見てね。とても良いアディショナルタイムでしたがって嬉しい。ランキング変わってるよね絶対。変わってないか。あだいぶ長いアディショナルタイムね。本前後半何があったんだってぐらいの長い長さだったね。ねおい珍しく言うな珍しく言うなランキング読んださっきPK と体重あったレベル相当な揉め事あったねこれは。もう終われなくなっちゃったじゃん。またねみんな、バイバイね。ほなね、さよなら。ありがとうございました。バイバーイ。みんな明日からもお仕事頑張ってね。再会する人は頑張れますか明日からも。大丈夫。そういう時はね楽しみなことを作って頑張るといいですよ。まあ、作らなきゃいけないのは私なんですけどね。みんなの楽しみを。お腹鳴ったちら頑張れません。公演の予定くらないそうだよね。じゃあ分かった。来週の月曜日サムネイル決定。もうやっちゃう一人で。みんなが頑張れないなら私が全部やる。頑張れる？じゃあねさよなら。え、嘘だよ。ね、嘘だよ、嘘だよ。嘘だよ、やらないよ。まだ覚えてもいないし。みんな誰か本気でお家でやるって考えてそうなの、考えてそうな人。え、そういうあれじゃないかね。今のノリですよね。わかりますよね、みんな。いや、びっくりするわ。ね、それノリのやつだよ。まだ月中しかできない。月中、月中しかできない。いや怒んないで。そういうノリのやつ。16曲月中でいいよ。ほんと16曲君はメロディー周り。はい、バイバーイ。楽しい時間もありがとうございました。みんなのおかげで笑ったので、今日もまた笑いじわがもう1ミリまた深くなりました。本当にさよなら。バイバーイ。アイス食べてこようっと。